なんじゃこれは。硝煙の匂い、それに空薬莢、ここで戦闘が行われたんだ。フォレストランド軍か。クソ、町はどうなった。長女、わしにも何が何だか。突然フォレストランド軍を名乗る軍隊が現れて、アクアニウムを出せ、そんなものはないと言ったら攻撃を始めたのだ。引き連れてたのは誰だ。キザ男か、ヒゲチョ。いや、指揮官は苛烈で容赦のない女だった。そんな相手によく守りきれたものだ。さすがは反乱軍の生き残りか。そうではない、町が助かったのはアンのおかげだ。アンの？アクアニウムのある場所に案内すると一人で投降したのだ。それいつの話だ。まださほどの時間は経っておらんはずだ。おっさん、西の隠し部屋ってのの地図は覚えてるか。うん、よし。エピ・クロアに続いて3人目の指揮官か。こうも簡単に軍を送り込まれるとは。ゼウの失脚が原因だ。これ以上のごまかしはいかに王女といえど容赦しない。よく私のこと気づいたね。10年も会ってなかったのに。気づくさ。10年経っても見た目以外ろくに変わっちゃいない。笑い方も話し方もあまちゃんなところも。ロゼッタは変わっちゃったね。昔。人は変わる。変わらないお前がむしろおかしいのだ。さあ、無駄話はここまでだ。本国に帰ればアクアニウムレーダーがある。ごまかしをしたところで意味はない。そうでもないみたいだよ。女が逃げた、捕らえろ。ロゼッタ将軍、魔物が現れました。うろたえるな。エピから報告を受けていただろう。魔物など勇敢なるロゼッタ隊の敵ではない。恐れずにかかれ。はっ。手段は問わん、必ず勝利する。もんだ。我々は負けられん。将軍のために。まだやろうってのか。
そこまでだ。ごめん、しくじった。動くな。魔物にも人質が効くとはな。うまく手なずけたものだ。やめて、ベルゼたちはそういうんじゃない。やはり変わらないな。誰とでも心を通わせる。ロゼッタは本当に変わっちゃったんだね。貴様たち、アクアニウムの隠し場所を知っているな。よし、ではここへ持ってこい。ダメよ、絶対ダメ。私のことはいいから、アクアニウムを守って。そんなわけにはいかねえよ。お前を見捨てたりしたら姉ちゃんに怒られるだろ。ベルゼ、それ以上近づくな。アクアニウムをここへ持ってこい。王子。なんだよ、あんな小娘のためにって言いたいのか。まさか、わしだってリリス様の娘を見捨てるわけにはいきません。だぞ。こちらに投げろ。言う通りにしたぞ。案を話せよ。なぜだ？そのような約束をした覚えはない。なんだと？アクアニウムは渡したじゃないか。だから代わりに解放しろと。私は魔物と交渉はしない。じゃあ案をどうしようってんだ。魔物に教える義理はない。お前、ベルゼ大丈夫か。あいつら動くな。追えばこいつもただでは済まんぞ。我々が見えなくなるまでそこを動くんじゃない。くそ、戦車は全部ぶっ壊したはずなのに。何台か壊れたふりをしていたらしい。やられ、ちくしょう。王子、しっかりしてくだされ。案を取り戻す機会はまだありますぞ。その通りだ。私たちの手元には交渉材料に使えるアクアニウムがある。交渉とかもういいよ。あいつら全員キタキタにしてやる。その意気だ。おそらくあるだろう。スピノ町で合流して今後のことを相談しよう。